今日は光フォトフェイシャルというもので、光を使ったお顔のフェイシャルメニューです。でこのフェイシャルは基本的にお顔にある脱毛とほぼ似た感じなんですけれども、はい、効果としてはシミとかそばかす、小じわ、たるみ、ニキビ肌の改善に効果的です。当店一押しのメニューなのでちょっと楽しみにしていてください、はい、で今日はやることによって気になっている小じわとかたるみがですね、一回やった後多分使用前使用後でかなり違うと思うので、うん、ちょっと楽しみにしていただきたいと思います、はい、でじゃあ気になるとこちょっと鏡で見ていただいて、はい、あとの目元のこのたるみと、はい、この小じわと、はいはい、あとこのほうれい線、はい、あとここら辺のたるみ、わかりました、はい、そこら辺を重点的にお手入れしていって、はい、手を使ってねお顔の表面の汚れを取っていきますね、うん、はい、じゃあ失礼します。反対側も塗っていきますね、うん、それまで鏡見てもらっていいですか、はい、この位置とか覚えておいてくださいのか、いいですかね、はい、見てもらって、ここのライン上がったの分かります？おす、うん、すごいすっきり、ここちょっとすっきりしたの分かります、うん、ここの口のここのね口角のとこ少し上がったの分かります？分かります、はい、なのですごい上がってる、そう、喋るとすごい余計分かっちゃいますね、うん、こっちが上がってるのが、うん、ここになってます、そうそう、はい、なのでまたこちらの方を上げてきますね、うん、で、はい、気になってる首のシワとほうれい線の目尻はまた最後にまた光を当てて、うん、ちょっと上げていくので楽しみにしててください、はい、はい、お願いします。思ったより全然痛くないですよね、はい、ちょっとあったかいかなみたいな、はい、失礼します、はい、冷たいですよね失礼します、おー取れましたね、ちょっとなんか、うん、ちょっと、うん、色が白くなったの分かります、うん、分かります、分かります、また炭酸パックスやるとまたツヤが出ます、今度は、うん、ちょっとお待ちくださいね、今からチクチクした感じがあります、はい、なのでちょっと初めての経験かもしれないですね、なんですけどやった後、本当化粧のりが全然違うので、はい、はい、じゃあ、顎から失礼しますね、なんか少しずつあ、しましたプチン、プチプチプチって感じです、なんか変な感じですよね、いつもなら顔がこうたるんでて目がこうしょぼしょぼしている感じなんですけど、こう顔がすごいキュッと引き締まって目がこうパチッとしたのがすごい嬉しくて、あと顔のくすみとかすごいあったんですけど、それも取れてちょっと美白にちょっと近く美白な肌になったかなって感じですごい嬉しいです。